はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルイージです。では今回はディズニーザポリスの157日目プレイをしていきたいと思います。ゲームセンター2000に新しいゲームルームがオープン。女性と男性の脳は全く同じとの研究結果。これってなんか通説だと全然違うみたいな話でしたよね。あとは毛皮ショップの開店待ちで女性が投資そこまでっていう感じするけどな。ミカミックスとかはね、元旦お正月のいわゆる福袋、ヨドバシカメラの、ほにゃららの夢みたいなのに毎年行ってますけど、かなり厳重な装備でね行ってるっぽいですからね。昔はね僕も1回2回一緒に行ったことがあるんですけど、最近はちょっと行けてないんですが、今日も結構欠勤者が多いな。何なんだ最近のこの欠勤者の多さ。めちゃくちゃ欠勤者多いじゃん。マジでか。ちょっと待ってくれ。これ、今日の欠勤者の数、やばくないか。1、2、3、4、5、今日も6人体制か。何なんだろう、なんかあるのかな。昨日も、というかね、156日目、もうものすごく欠勤者が多かったんですけど、今回も欠勤者がめちゃくちゃ多いですね。こんなに欠勤者が多いとちょっと仕事にならないよな。で、11時から仕事を始まったと。仕事が始まるのは少し遅いですね。確かに。視聴者からですね、恩知らずな市民たちが過去数日間にわたって私たちの駐車場に車を止めているんだ、警察に来てもらって解決してほしい。いや大丈夫かこれ。4人しかいなくなっちゃったけど、刑事が1人雇えるようになりました。ちょっと今回は本当に、あれですね、重要になってきますね。どこに刑事を、警官を派遣するかっていうのが。このままいくと本当に警官不足になっちゃうな。とりあえずシフト B に1人警官を追加しよう。つまり、次回のプレイの時に警官を増やしたいっていうね。で、労働組合のミッションが入ってるな。これは何？いや無理だよ、だって5人もいないもん。ちょっとしたいざこざを解決したい。直属の部下のポール・ビギンズが俺のキャリーに傷をつけかねない書類を手に入れたらしい。近々世間に公開すると息巻いている。どうやら俺に実習させたいらしい。裏切り者への対処は俺一人でもできる。だが時間稼ぎが必要だ。あんたの部下を何人か俺の事務所に送り込んで家宅捜索をしているふりをさせてくれないか。必要であれば俺を逮捕するふりをしてもいい。そうすればビギンズのやつはことが解決したと思って油断するだろう。その隙にやつに不意打ちを食らわせるつもりだ。いや、やりたいんだけど無理。いない。5人も。凶器を用いた暴行事件ですね。長年の友人であるケイシー氏とペレバロフ氏が美味しいバーベキューの作り方をめぐって口論。最後にはペレバロフ氏が肉切り包丁でケイシー氏の腹部を刺した。ケイシー氏の妻は寝室に駆け込み恐怖に怯えながら警察に通報。これもね、もう4人しかいないってなっちゃうと、その政治的思想うんぬんかんぬんっていうのを考慮して警官を派遣するっていうことがそもそもできないですね。まあ、政治的思想が誰がどういうどっち派かっていうのが分かんないんですけどね。チャーリー派なのか現視聴者派なのかっていうのが分からないっていうのももちろんあるんですが、さ、神からの試練が来てるな。これも無理だ。5人いない。私はフリーバーグのキリスト教徒たちに素敵な休暇を提供したいと考えていました。クリスチャンミュージックを若者に楽しんでもらうためにクリスチャンロックのバンドフリーバーグキリストブラザーズを呼んだんです。彼らなら世界中の若者たちに見本になってくれると思ったんです。最初に会った時彼らは神を称えている歌を大声よく歌っていました。ところがコンサートの当日とんでもないことが明らかになったのです。リードボーカルはコカインとウイスキーを過剰摂取、残りのメンバーたちは談笑と乱交パーティーを行ったというのです。私はコンサートを中止にし出演料を返すよう彼らに迫りましたが、地獄でくたばれと言われてしまいましたと。これどうなんだろうな。このクリスチャンミュージックバンドフリーバーグキリストブラザーズはどうなんですか。男で構成されてるのか女で構成されてるのか、なんか微妙な感じでしたけどね。とりあえず事件が解決したらすぐに警官には戻ってきてもらわないとやばいんで戻ってきてもらいましょう。市民が死んでるけどしょうがないね。警官の数がもうちょっと必要だったのか、警官同士のそれが合わなかったのか。
児童虐待ですね、酒に酔った男がピザ屋で息子を厳しく叱り始めた。息子のズボンを下ろしピザピールで尻を叩き始めたのだ。音を立てて食べるなと言っただろう。しかも口答えしやがってバカ野郎と叫んだと。まあ確かにね、あの音を立ててくちゃくちゃ食べてる人と一緒に食事会食するのは不快ですけど、だからといってぶん殴りはしないですよね。次はディオニュース酒店ですけど、これ警官を送る余裕がないね。高級酒店で事件が発生。目撃者によるとトラックが店の倉庫の裏門に突っ込んだ。フードをかぶった人物が押し入り、ボトルの入った箱をトラックに詰め込んでいる。いや酒を強奪するためにここまでやるかな。まあ、いずれにしても警官不足なんで、おっと戻ってきたんで、じゃあ酒店に送り込みましょう警官を。尾崎とシンプソンちゃん、これちょっとな、反りが合ってなさそうなんだよね。警官の数がそもそも足りないと言われているので、ちょっと待ちましょう。でその隙に児童虐待の方はどうなったかというと、パーティーとモンテノットが解決したんで、これが戻ってくるのを待ちましょうか。10秒で戻ってこれるかというと、ちょっとはなはだ疑問ですけどね。マイリーとフランコは戻ってくる気がないな今日は。じゃあここに、もう2人、いやこの3人で行ってもらう？で、エブリデイショッピングセンターの偽造事件の方だな。こっちは警官の数が足りないな。モールのギフト売り場で偽造貨幣が売られていると、ハッチ夫人から通報。なるほど。これは逆に、お遊びだったってことにしてほしいな。トウモロコシ記念碑の方は、警官1人、本店の音で行ける？今日トウモロコシ記念碑を見に訪れた環境たちが驚愕するような出来事があった。裸の女が近づいてきて記念碑の隣でポーズを取ったのだ。ラッキーって感じだけどな。周りの人たちがコートで体を覆って隠そうとしたが、女はそれを振り払い大声で笑いながら逃げていった。明らかに薬物の影響を受けていたと警察に通報してきた目撃者は話したと。いやこれがね、若い美女なのかどうかっていうのもね、一つ問題ではありますけど、いや無理だな今回は。本当に無理だ。全然警官の数が足りてない。まあ応援を出すしかないよね、せっかく警官を送ってるんで。公然わいせつと不法集会の方に、人を送る余裕が全くないね。まあしょうがないよな、公然わいせつの方は。まあ、しょうがないよね。死ぬかね、公然わいせつで人が。不法集会の方も危ないな。死人さえ出なければいいんだけど。死んでるわ。どうやったら人が死ぬかな。この辺は事件解決会になりますけど、ちょっと今はないかな。いやー、3人も死んでんじゃねえか、警官が。シンプソンも死んでんじゃねえか。マジかー。もう今日何もできねえわ。シフト A で3人一気に殉職者出したな。発砲事件の方にも人を出す余裕がない。てかさ、マジ警官休みすぎだろ。市民も警官も死にまくったな今回。モンテノット、シンプソン、尾崎、3人死んだな。シフト A がボロボロになりましたね。いやー厳しいな。結局警官が休みすぎ。あんだけ休まれるとちょっと何もできないですよね。とりあえずシフト A に人を増強しなきゃいけないっていうことが確実になったので、シフト A に人入れましょう。あと酔っ払い以外で疲れてるだけっていう人はちょっと強制的に働かせるしかないかもしれないですね。じゃあ次回158日目プレイしていきたいと思いますので、続きぜひぜひお楽しみにしていただければと思います。というわけで今回はここまでにいたします。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。